現在万の巣公園管理事務所前を会場に、どんぐりや松ぼっくりなどを使った木の実のアート作品を展示する第17回木の実アート展が開催されています。素晴らしい作品の数々を一目見ようと例年多くの方が訪れています。この展示会は園内で木の実を拾ってアート作品を作っていた方の作品を見てもらおうと始まりました。今年は木の実アート作家6人、およそ150点の作品が展示されています。会場直後から多くの来場者が木の実の魅力に触れながらアートの世界を楽しんでいました。お茶の実なんです。それをもうパーッと弾けてしまった分やけど、これは半分開いた分やからね。それも結構動物のあれに使えるかな。もう本当すごいなと思って、ようこの知恵がね浮かぶねやと思って感動です。いろんなものを使って作ってるのがすごく感動しました。どんぐりをたくさんいろんなものに使えるのに、すごくみんなアイデアがいいなと思いました。来場してアンケートに答えた方の中から抽選で50名に展示作品がプレゼントされます。また11月3日金曜日から5日日曜日にかけて飲食店ブースも設置され、アートとともに美味しい料理も楽しめます。第17回木の実アート展は11月5日日曜日まで万の巣公園で開催されています。時間は午前10時から午後3時までとなっています。この機会に秋の自然をアートで楽しんでみてはいかがでしょうか。